おはようございます。12月21日火曜日の東京インフォメーションです。東京都立大学オープンユニバーシティでは、この冬のオンラインスペシャル講座の受講生を募集しています。おはようございます。東京都立大学の吉村です。東京都立大学オープンユニバーシティオンラインスペシャル講座は、オンラインならではの特性を生かし、全国のさまざまな研究者や専門家が登壇して、ユニークで興味深い講座を開講します。今年度冬季講座のオンラインスペシャル講座は、シティポップから考える都市音楽イメージです。70年代から80年代におしゃれで洗練されたポップミュージックといったニュアンスで使われ流行したシティポップは、近年海外から再発見され SNS でにぎわいを見せていたり、日本の若手ミュージシャンが新しくリリースする洗練された都会的サウンドの音楽性を指してネオシティポップと呼称するなど、シティポップという言葉をめぐる状況全体は急速に変化しつつあります。本講座ではシティポップを取り巻くこの流動的な状況を整理するために、音楽ジャーナリストで編集者の柴智則さんや漫画家でイラストレーターの江口久志さんなど、多様な領域からのゲスト講師に登壇していただきます。シティポップとは何かを考えるというよりは、シティポップをきっかけにして都市、音楽、イメージ、あるいはそれらの関係性について考えてみたいと思います。講座のスケジュールは、来月22日から3月19日までの全9回のシリーズ講座ですが、高校生は1回のみの参加もできます。3月11日の第8回のみ金曜日午後7時から8時半の開催で、他はすべて土曜日午後3時から4時半の開催になります。定員は一般が60人で高校生が20人ですが、定員に達した時点で受付終了になります。受講料は一般が1万6000円で高校生は無料です。受講を希望される方は、東京都立大学オープンユニバーシティのホームページからお申し込みください。皆様からのお申し込みをお待ちしています。休室していた都庁第一本庁舎南展望室が開室されました。新型コロナウイルス感染症の影響で休室していた都庁第一本庁舎45階南展望室は、先月から開室しています。当面の間、開室時間は午前10時から午後5時半までで、入室の最終は午後5時となっています。南展望室にある都庁思い出ピアノは、午前11時から正午までと午後2時から3時までで、1回の演奏は5分以内です。なお、元日の一般開室は午前8時半から午後6時半までで、早朝開室は行われませんが、初日の出のインターネット中継を配信するということです。元日の都庁思い出ピアノは混雑緩和のため展示のみとなります。その他、入室制限やコロナ対策など、詳しくは都庁展望室ホームページをご覧ください。都は女性の悩み相談サイト東京メンターカフェの都民メンターを募集しています。東京メンターカフェは、誰かに相談したいときや話を聞いてほしいときなどに、インターネットで気軽に無料で相談ができる女性のための悩み相談サイトです。現在募集をしている都民メンターは、東京メンターカフェに寄せられる女性からの相談に対して、自分の経験などを生かしてアドバイスを行う人で、任期は移植の日から2年間です。要件は応募時点で20歳以上で、都内在住、在勤、在学の人、個人のパソコンやスマートフォンなどでインターネットにアクセスでき、E メールアドレスがあること、そしてニックネームなど簡単なプロフィールを公開できる人です。希望する人は来月4日火曜日までにインターネットからご応募ください。詳しくはホームページをご覧ください。ここまで東京インフォメーションでした。